一発合格テレビの岡です。このチャンネルは社労士一発合格のための実践的なノウハウを公開しています。今回のテーマは社労士一発合格のための繰り返しの魔法というところをお話をします。ちょっとね、題名怪しいですけど、今日のね、お話しするノウハウもですね、実践していただければすぐに効果が現れるノウハウになっておりますので、期待していただいていいと思います。今回の話はですね、前回までの択一式の思考法、基本編と実践編を踏まえた話になりますので、まだそちらの動画を見られてない方は、そちらの動画をね、ぜひね、この動画の後でいいですから、必ずご覧いただければと思います。前回の話まででね、お話を要約すると、択一式の合格レベルを超えるためには、やはりですね、知識の量を増やすよりも知識の質を上げる、すなわち知識の信頼度を高めるというところがね、一つのポイントだったと。で、知識の信頼度を高めるためにはやはり繰り返す必要があると。今日お話しするのはその具体的なね、繰り返しの方法のノウハウということになります。皆さんね、まずですね、ぜひ知っておいてほしいのは、社労士試験はご存知のようにね、1日でですね、10科目の試験をいっぺんに受ける、しかも選択式と択一式というね、異質な2つの試験を1日で受けないといけない、そういう過酷な試験ですよね。ですからですね、やはり受験生が持たないといけない記憶のレベルというのはね、かなり高いレベルがあると思います。記憶のレベルというのは意識したことありますか？例えば1日経ったらすぐ忘れてしまう記憶もあればですね、1週間覚えておける記憶もあればね、1ヶ月、6ヶ月、1年、一生覚えられるね、覚えておける、そういうね、知識もあると思いますね。で、それの記憶のレベルの違いっていうのは何かっていうと、やはり繰り返すことだと思うんですね。例えば、我々はね、掛け算の九九は一生ね、皆さん誰でもすぐに使えると思います。それは子供の時からですね、繰り返しの数がですね、一生忘れないレベルまで掛け算の九九を繰り返してきたからに他ならないと思います。ですから、社労士のね、受験生もですね、社労士のね、勉強している内容、この記憶をですね、私は少なくとも半年ぐらい忘れないレベルぐらいまでね、各科目ね、それぐらいまで、高めるつもりでね、勉強していく、これが重要だろうと思いますね。で、ここにね、簡単なね、グラフ書いておりますね、縦軸がですね、記憶のレベルで、横軸が繰り返しの数ね、この記憶のレベルと繰り返しの数、どういう関係があるかというところですね。もう大体予想がつくと思いますが、まあおそらくですね、こういったグラフの形になりますかね。まあ、完全に正比例ではないと思いますが、ね、当然繰り返しの数を増やせば増やすほど記憶のレベルが高まっていくということですね。つまり、記憶のレベルは繰り返しの数に比例した形で、ね、増えていく。まずここをですね、しっかり認識をしていただければと思います。はい、それではですね、具体的な問題演習の仕方というのをね、ちょっと確認していきたいと思いますね。まあ問題演習ね、当然繰り返した方がいいっていうのは誰でもはね、分かっていると。ただですね、その繰り返しの方法をね、どういう形でされているかちょっと振り返っていただきたいんですね。たくさん数をこなすって言っても勉強時間限られてますからね。ですから、たくさんこなしたいと思えばですね、対象を少なくしていく問題演習のやり方、これやってる人多いんじゃないでしょうか。ね、私これモグラ叩きと呼んでいますけどね。つまりね、最初ね、一回問題やった時に正解した問題は省いていくんですね。どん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 正解した問題省いていって、間違えた問題だけを繰り返していくと。こういう形にやっていくと、最終的にね、まあ全部できるようになると、これ全てね、抑えたことになるかというと、そうではないですよね。これ実際テストでやってもらったらね、わかると思いますが、なかなか結果がね、上向いてこない。これどうしてかっていうと、当然ね、モグラ叩きやってるとですね、当然ね、何回も繰り返している間違えた問題ですね、当初。そういった問題は抑えられてもですね、やはり最初ね、正解できた問題が実は忘れてってるんですね。ですから、抑えてる知識が少なくなっていくと。ね。だから増えてないというね。こういう形で問題演習の対象を少なくすることで効率を上げていこうという考え方。これはですね、ちょっと無理があると。で、そうではなくて、これからお話しする繰り返しの魔法をね、ぜひ実践してほしいんですね。この繰り返しの魔法っていうのはすごく単純な話です。例えばですね、通常ですね、一回授業を聞いてですね、択一式の問題集を、例えば10問振り返りとしますね。最初は当然ね、テキストを見ながらしっかり書き込みをしながらね、やりますから、10問復習するのに1時間かかったとしましょう。そうすると、通常のね、普通の受験生の方はどう考えるかというと、この問題、もう一回やりましたから、忘れた頃に次やらないと意味がないということで、例えば1ヶ月後とか3ヶ月後とかやろうとするんですね。そうすると当然忘れてますから、また同じ10問やろうとしたら、また同じ1時間かかるということですね。少しね、忘れた頃にやっていこう、みたいな形でイメージすると、結局ですね、同じ勉強時間がどうしてもかかるので、繰り返しの数を増やそうと思ったら、これは膨大な勉強時間が必要になります。
しかし私のご提案している繰り返しの魔法は違います。こちらご覧ください、ね、最初の1回目の復習、ね、10問を1時間かかる、これは一緒です。だけどここからが違います。でここからは、ね、必ずですねその問題を翌日も確認してほしいんですね。うん、そうするとですねポイント確認をすると、ね、10問を30分もかからないと思いますね。でまたその翌日確認してみてください。同じ10問、ね、そのポイントを見定めるだけで、ね、確認が終わるということになると、これ10分もかか、まあ、正直言って10分もかからないというふうに思いますね。でそのまた翌日も見たらどうでしょう。5分で終わると。その次も見たら5分で終わるということになると、これね、まあ、6回やってることになりますが、これね、2時間かかってないんですね。で、これ3回かけて3時間かかってるということなので、ね、繰り返しの魔法をすると、繰り返しの数がもう飛躍的に伸びます。で、重要なのは、繰り返しの数で記憶のレベルが決まってくるんですね。だから、繰り返しの魔法を実践してもらうと、必ず記憶のレベルは高くなります。ここぜひ知っておいてくださいね。こういうお話をするとですね、こういうことを言われる受験生の方がいらっしゃいます。ね、いや、ね、昨日やった問題をね、今日も確認したら答え覚えてますよ、ね、言われる方いますけど、ね、答えをね、例えばこの問いの1番は答えは×だとかですね、そんな覚えてもしょうがないわけですけど、ね、その問題が問われている、ね、出題意図と、ね、ポイント、ね、そこをパッと言い当てられると。ね、で、まあ、もっといいのは比較認識みたいな形で反対の知識なんかも言える。そういったことを確認していくんです。ねはい、問題が丸とか×とかそんな、ね、レベルではなくて、その出題意図、問題の出題意図、この問題はどこがポイントだったと、ね、いうところをですね確認していく。ですからそれをですね繰り返しの魔法を使って毎日でもいいので繰り返していく。これをですね、実践していただくと必ずですね記憶のレベルは誰でも上がります。それではね、具体的に繰り返しの魔法をね習慣化していくためにちょっとアドバイスをしたいなと思いますね。で、その、ね、具体例については、こちらの、ね比較認識法でシャローしました択一対策編の方に、詳しく書いてありますが、一番、ね、単純なやり方で言うとやっぱり、ね、問題集やった時に問題の、ね、日付を、ね、やった日付を書いていくと。で正解だったか正解じゃなかったか丸×で、ね、書いていくと。そういう形でですね、まあ、いつやったか常にね、こう分かるように記入していく。まあ、これが基本だと思いますね。もちろんね、それね、で管理していただいてもいいんですが、もっと具体的にですね、繰り返しの魔法を実践していただくという一つのノウハウとして、3 days 管理法というのをね、こちらの本でもご紹介させていただいています。ちょっと下にね、ちょっと汚いですけど書いております。これはExcel とかでね、各自が、作っていただいた方がね、いいと思います。でね、どうするかっていうと、まあ、やった日付をね、問題演習やった日付を書くんです。で、A と B はもうすでに記入してある欄です。で、必ずですね、問題演習をするときには、A の欄からね、必ず A の欄の問題からやるんですね。で、A の欄の問題を確認し、B の欄の問題を確認して、初めて今日の復習で新しい問題を解きますよね。で、新しい問題をここの C の欄に書き込むんです。この C の欄に書いたところはですね、次の日の真ん中とその次の日の一番上に書き込みをします。ね。はい。で、またその次の日ね、やった日付を書いてやると、例えば B 欄ね、これ同じ B 欄のところのやったものをやる。で、昨日やったところをやる。で、また今日新しいところをやりますね。それをやれたところをここに書く。そうすると、この A の欄のところを次の日の真ん中とその次の日の、一番最初に書き写すだけです。こうしていくと、ね、常にですね、問題演習をやる、勉強をやる日はですね、この上からやっていくと。そうすると、まあ、言うなればね、2日前からやったところから必ず確認ができると。ね。で、今日やったところは、必ず次とその次の日に必ず確認できると。まあ、こういう形でね、管理をしていただく。3日間ね、繰り返してやると、つまり1つの問題、ね、3回ずっとね、常に繰り返すことになりますから、ね、1回バッとやって3回ね、通してやるのはなかなかね、大変だと思いますが、これ習慣化するだけでですね、おそらく勉強時間ほとんど変わらずにですね、お手持ちの問題集を3回繰り返しながら、勉強を進めるね、ことができるので、もうこれはもう絶対記憶のレベル高いしですね、もう、例えば期末のね、テストとか行くと、もう結果にすぐ現れると思いますね。ぜひ今日のノウハウね、繰り返しの魔法、これ実践していただければと思いますね。